ロイドチャンネルの時間がやってきました。はい、はい、イエーイ、よっ、ようこそベトナムで、はい、最終日ね、うん、お金が余ったんですよ。 お金が余るとか言うと、うん、むちゃくちゃ金持ちみたいでしょ、はい、そう思うよね。でもそんなにお金を買えたわけじゃないんですよ、うん、8000円買えただけなんですよ。8000円、それが、うん、まあ、なんか食べたりとかしても、うん、そんな高くないから、うん、ね、コーヒー飲んでもね、お金そんなにかからないから、うん、まあ、ちょっと余ったお金もあるんですけど、こういうね、お、見えますか、これね、プラスチックでできてるらしいですよ。本当だ、うん、これプラスチック、ほら、あ、本当本当だ、ね、プラスチック、ほら、触って、ね、なかなかね、これ珍しいよね、印刷だね、うん、でね、小さいお金ね、うん、小さいお金、こういう5000とか、うん、5000ドンって言うんですけど、これは普通の紙だと、うん、あ、本当だ、違う、全然、うん、本当だ、本当だ、まあ、全然手触り違うね。そうなんですよ、うん、これがなんか結構レアな200ドンらしいです。へえ、これって日本円で言うとそのめっちゃ1円みたいなことなの。いや、まあそうでしょうね、1円とかでしょうね、うん、1円とかそんな感じなんでしょうね。あ、これ一番小さいお金と聞きました。あ、小銭がないんですよ。あ、そういうことだよね、はい、小銭がないっていうと持ち歩きやすい。それは軽いからね。軽いんだ、小銭結構重いでしょ。重い重い、まあ、まあ軽いから、うん、まあ そんな なんか3泊4日しかいないので、うん、まあ、動画の量は異常ですけど3泊4日、うん、まあ、そんな感じで、うん、あのお金がね、うん、余ったんですよ、うん、使えなくて、うん、で最後にね、最終日、うん、帰る前に、うん、そうだ、なんかお土産買おうかなと、うん、でベトナムって漆が有名らしくて、うん、へー、全然の漆ね、うん、知らなかった、うん、ああいう湿度が高いところって漆いいんですかね。あ、そうなん、湿度が高くないと乾かないですからね。あ、そうかそうかですよね。だから室に入れたりするんですけどね、はい、なんかまあそういうのでブラジルじゃない、すぐ間違えるんですよ。ベトナムは漆が有名だってなんか聞いててですね、で、まあ、そのホテル近くのあるお土産屋さんがあったんですけど、その中覗くとですね、ずらりと並んでて、でまた綺麗なんですよ、色とりどりのやつがあってね、でちょっとそこに入ってみました。入ってみたんですけど、何を買ったか、うん、見てみます。見たい、見たい、見たいですよね、見たい、うん、見たいまあそんな感じで、はい、じゃあ見てみましょう。はい、はい、それではスタート。スタート、うん、ここがちょうどこれホテルなんですね、うん、ここホテルからもちょっと歩いたところなんですけど、うん、ここをまっすぐ行くとこういうね、うん、レッドロータス、はい、うん、お土産屋さんがあるんですよ。ほんとずらっと、これね、欲しかったんですけど、魚とのカゴみたいでしょ、うん、多分電気の傘なんですよ、ね、あ、唯一これほら、あ、うん、かわいい、かわいいでしょ、うん、綺麗なんですよ、色が。本当だね、うん、なんかこういうのね、うん、あ、家にあると、うんうんうん、和むでしょ。いや、和むね、これ、うん、ナチュラルテイストだしね、うん、おしゃれな感じなんですよ。だからこんな店日本にあったら私毎日行くかも。毎日いや、何かしら、まあ毎日は言い過ぎだけど、うん、まあでもやっぱりなんか頻繁に覗きに行きそうだな。うん、可愛いですよ。可愛い、うん、まあ、これラテンみたいになってなんか石かなんか埋めたんですよ、貝、うん、貝かなんかね、うん、いや可愛いね。可愛いんですよ、本当に。 おしゃれ、おしゃれでしょう。形が可愛いし色も可愛いし。そうなんですよ。これ買って帰りたいだろうな。そうそうそう、本当に、ね、買って帰りたいなと思って見てたんですけど、あら、可愛い、可愛いでしょ。あの急須とか、形が、なんかね、丸丸してて ね、ちょっと一見なんだろうと思うけど、うん、可愛い、何にでも使えそうな感じだね。そうそうそう、これって何に使うのかな。物入れかな。何だろう、無理かな、うん、これは、あ、箸と、箸が刺せるようになってるね。なかなかこういうデザインっていうのも、またこれがね、可愛いなと思って、うん、これ可愛くないですか。可愛いね。私もちょっとこれね、水牛の角でできてるらしいですよ。あ、これはじゃあ結構高いんですか。
いや、そんな高くないと思いますよ。並べ方も可愛い。可愛い。うん。手に取りました。うん。こんな感じになってて、竹かなんか出てきてるのかな。竹。いや、ちょっとね、定かじゃないんですけど。ここはおしゃれなお店？いや、もうね、わからないです、それは。外から見てたら、ね、入ってこんな綺麗なんだと思ったぐらい。ロータス。ロータス。いろいろね、ほら、あるでしょ。こういうのがあったりとかね。おー、割と幅広く。ね、なんかこんなトンボが書いてあったり、ココナッツボール、こんなトンボ書いてあるの欲しかったな、ココナッツくり抜いて作ったのかな。あ、そうかもしれないですね。さすがですね、これね、綺麗でしょ。いや、このね、柄が可愛い。また色もそうだ。これを買うことに決めました。形がいいね。いいよね。結局これと、お姉さんね、計算間違えてすごく安く採用してたんですよ。惜しかったね。ごめんなさい、ソーリーって言われて。そうから、これ楽しい。さっきのね、あの水牛の角で作ったスプーンとかも買ったんですよ。確かね、水牛の角で作ったスプーンとフォークのセットを3つかな。あら。それと今のね、器3つ買って、きっとね、日本円で3000円ぐらいです。わ、安い。安いね。そんなぐらいだったと思いますよ。おお、すごいな。それはなかなかいい買い物だね。残りね、確かね、60万ドン、70万ドンかなんか、それぐらいやったと思うんですよ。60万って数字に反応しちゃったね。60万円やったそうですけどね。ドンです。ドン。がっくり。まあそんな感じで、余ったお金でね、行ったら、まあこういうのが買えて、すごいなんかね、楽しかったですね。いや、これでも、この画像を見てるだけでワクワクした。あ、じゃあそうだもんね。これね、女子好きやと思います。いや、絶対好きだと思うよ。男子でもワクワクするでしょ。わかる。これをね、使った料理とかもこれから作っていきたいなと思うんですよ。あ、いいね。家の中ね、その器があるんですよ。持って帰ってあるんで、あやちゃん何か作ってくれたら嬉しいなと思ってるんですけどね。いいですよ。お待ちしております。はい、スペインから帰ってきたらね、ロイドご飯でね、ぜひそれを、その模様を流したいと思います。はい、ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。それではまた。また。